さあ今回はですね、台風2号の最新情報についてお話ししていきます。こちらはですね、気象庁のキキクルというサービスなんですけども、こちらは土砂災害の、キキクルといって、どれだけね、危険度が高いかを示したものになります。特にですね、この静岡県ら辺と、この和歌山、大阪あたりですね、こちらの地域で土砂災害のですね、危険度がかなり高まっております。で、この紫色になりますと、警戒レベル4ですね。危険というランクになりまして、その上がですね、黒いマーク、災害切迫ってところなんですけども、現在ですね、今19時時点ではまだそこは発表されていないんですけども、今後もですね、雨降り続く予想になりますので、これらの地域では、警戒レベル5になる可能性ね、ありますので、厳重に警戒してください。で、このようにですね、静岡県のほぼ全域、そして三重県の島ですね、あと大阪、奈良、そして和歌山の県境あたりもですね、土砂災害の危険度が非常に高まっております。で、こちらはですね、浸水のキキクルとなりまして、浸水する可能性がですね、どれだけ高いかみたいな感じなんですけども、こちらもですね、静岡県、そして愛知県の東部ですね、でこちらで浸水の危険度が高まっております。で、そして関東もですね、これから本降り、これからピークになるんですけども、それでもね、黄色いマークとか赤いマークありますので、今後ね、ちょっと注視していただきたいなというふうに思います。で、そしてね、最後は洪水キキクルといってね、河川の、どれだけね、水位が上がっているかの状況になるんですけども、こちらね、和歌山県、そして愛知県で静岡県の、河川ですね。近くにお住まいの方はですね、川に近づかないようにね、していただきたいのと、早めのね、避難をしていただきたいなというふうに思います。で、そして関東もですね、一部、氾濫のですね、危険性高まっているところありますので、これからね、もっと雨量増えますから、このですね、キキクールを、注視ね、こまめに見ていただいてね、チェック、どれだけね、危険になるかをチェックしていただければいいかなというふうに思います。キキクルはですね、ちょっと今回の動画の概要欄に貼っておきますので、そちらね、見ていただいて、このですね、ボタンを押していただくと、土砂災害とか、浸水ね、そして、洪水とね、見ることができますので、こちらで最新情報をご確認いただければと思います。もうね、夜になってますので、無理にね、避難しなくてもよくて、逆にね、避難すると危ない可能性ありますので、垂直避難とかね、高いところに行って、避難する、家の高いところに避難した方が、安全というね、可能性もありますので、よくね、周りの方と相談していただければと思います。では今回は以上です。